はい、皆さんこんにちは、坂木敦史でございます。3月28日ですね、月曜日でございまして2時半になりました。日経平均見てみましょうか、マイナス162円ですね。まあ、まあ、なんか午後になってウニャウニャになりましたね。ドル円は 123.126 でございまして、どうでしょうね。原油先物やや軟調ですね、 109.89 ですね。ちょっとねウクライナが落ち着きそうな空気がちらっとしてきましたもんね。ドルウォン、ドルウォンでして、1226.17、じわっと今日はじわっとちょっとだけ安くなってますね。だって、本題いきましょうか。めったにやらないスポーツっていうとこれスポーツだから、ヤフーニュースに出てます。昨日17時14分配信ですね。もうコメントが2842もついてるんですよ。新庄監督、明日からビッグボツにする開幕3連敗で自虐、モイネロ君打ちこないかなっていうようわからんけどまあ何かと肌のあるね、新庄豪志っていうんですか、これ監督ですね。日本ハムは逆転負け、新庄豪志監督ビッグボスの初勝利ならず、4年ぶりの開幕3連敗となった。今ね、産経新聞の紙の方にですね、田尾康さんですね、中日から西武行って阪神に行って終わった人ですか。で楽天イーグルスの初代監督なんですね。で、ダントツ最下位に終わったのにですね、選手たちに慕われて最後にですね、最後の試合終わってから胴上げをされたというですね、あのエピソードを残す田尾康さんのこうずっとこう連載、自分のあのあれですね、自叙伝みたいな連載、私の履歴書的なですね連載があるんですけど、あれを読んでまして、ちょうど私のですね同志社大学の8年先輩なんですね、今68歳ですか、がですねいろいろ書いてあるんですけども、まああの楽天時代のことを書いてても、もう引き受ける時にはですね、なんていうかもの、どう考えても最下位を見てたらしいですねよう引き受けんなと思うんですけど、それでやっぱり1年監督やってみてね、ものすごい自分のためになったっていうふうに書いてあって、私学校の先輩でありながらよう知らんかったんですけど、まああれですね、聡明な方ですね。人間っていうのはね、物を書くとね、文章を書くと大体その人のなんていうのかな、聡明さ、愚鈍さってわかるんですけども、まあ、なんて言いましょうか、自分で文章を書けない人は喋ってライターが書くんですけども、言うてる内容というのはね、本人が喋った以上の内容ってあんまり出てこないんですよ。ライターがうまく引き出せれば出てくるんですけど、だからおおよそ本人の語っている通り、まあご本人が書いたかどうか知りませんけど、でも田尾さんぐらい聡明な方だったら自分で書いてるかもわかりませんね。非常に好感の持てるあれでね、良かったですよ。まあそれはいいんですけど、試合後新庄監督は3つ負けたので明日から後ろ背中の名前をビッグボツにする笑いと自虐、でもね惜しかったねと逆転負けした一戦を振り返った。全然見てませんけどね。先発吉田、なんていうのか、吉田棋聖ですか、輝く星って書いてありますね。吉田棋聖が初回に、栗原のツーランを浴びるなど13失点苦しい展開となったが、5回に万場ってんですか、一重百千万の万に波ですね、万場が同点の1号ツーラン、さらにソフトバンク投手陣の制球難につけ込み、清宮の押し出し四球で勝ち越しに成功した。だがこの日も継投策は不発、5回から登板した2番手池田があっさり逆転を許すと、6回にも3番手井口が追加点を奪われた。厳しい現実を突きつけられる開幕3連戦。モイネロ君初めて見たけどいいですね、
いいっすね。いいわ、打ち来ないかなと冗談交じりに笑ったが、それでも新庄監督は、今日は万波くんの本塁打が出たし、個人個人がちょっとずつああいう結果を出して、また大きく成長してもらえたらと前向き。29日からは仕切り直し、本拠地札幌ドームで西武と3連戦を戦うと。僕もう最近野球は全く見ないんで、選手の名前聞いたところ全然わからないですけども、新庄さんたびたび今年はですね、話題になってますよね。で、日本ハムは新庄さんを入れたことによってですね、ものすごい宣伝効果があって、日本ハムだけではなくてね、パ・リーグ全体にね、新庄効果ってなって、多分お金にしたらね100億以上あるんちゃうのと思うんですよね。みんな日本ハム見に行こうかって、新庄見に行こうかってなるわけでしょ。で、僕みたいで全くの門外観がですね、新庄さんの日本ハム今日は負けたんかなかったかなって新聞見ますもん。まあこれは経済効果に1円のあれもないですけど、一応ですね興味ありますもん。あんなこと言うてたけど、あいつ勝てるんかなと。まあ勝てるとはねみんな思ってないわけですよ。ただこう話題性ということに関してはですね、なんていうかこう日本ハムはものすごい大金星ですね。すごいやんって言って、2、3年前に新庄さんが現役復帰すんやとか言ってやっとありましたけど、まあ、あの時はあのアホな言うとんでって言ったら、みんな世間はそういう目で見てましたよね。いや、で今回監督になってね、あの人かっこええでしょ、見た目が、見た目かっこええから、やっぱり絵になるでしょ何やっても。ああいうの得やわほんまに。ほんでいろんなエピソードありますけど、なんて言いますか、マイナスのエピソードってほとんどないですよね。人柄が悪いとかいうのがほとんどなくって、なんかこうアグレッシブで常に前向きでですね、人柄についてのですね悪いこうエピソードなんて聞いたことない。おもろいやんこいつみたいな。で、選手としてもですね才能があってですね、で、なんて言えばご本人も割と努力型ということが伝わってきて、まあ私の知らないところであるのかもしれませんけど、人間100点満点なんてありませんからね。でもまあまあまあ、それにしてもですね話題が振りまいて、結局この新庄さんのですね日本ハムは終わってみたらどれくらいの成績なんかっていうのが気になりますけど、多分ボロ負けの最下位でしょうね。タオさんもですね、楽天イーグルス初年度ボロ負けの最下位 で1年でクビになりましたけど、3年契約のはずが1年でクビって、アホですねほんまに。楽天の三木谷さんね、37歳のオーナーの時ですね、タオさんも書いてありますね、自分の息子が今37歳になったと。でその37歳ですでにもう5000億円の資産があったってね、三木谷さんは。まあ、それはね、5000億円も資産を作ったらね、俺は偉いやんと思ってですね、全く門外漢である野球にも口出しをしたくなるんでしょうね。タオさんは、そこのところはですね、非常にこう、柔らかく書いてますけど、やっぱし、野球の門外漢からいろいろいろ言われたのはですね、カチンと来てるんでしょうね。まあまあ、そのタオさんは初戦最下位、最初の1年最下位でしたけど、まあ新庄さんも最下位になるんでしょうけども、最下位になるはなるでね、なんかねもうちょっとパフォーマンスやってなみたいな、なんか面白いことやってなとこう言いたくはなりますね。負けたところでね、ええやんというふうに思わせてしまうところが新庄さんのすごいところで、これ3連敗してね、札幌に帰ってね、西武に2連勝でもしたらものすごいやん、そんなもん。スポーツ紙大喜びやん。むちゃくちゃ売れるやん、みたいな。それこそ札幌でわーっと売れるんちゃいますかね。まあ、だからそうやってね、話題をつなぐということがね、やっぱりこういう人にとってはね、一つの仕事を大事な、一番大事な仕事かもわかりませんね。それでまあ、最下位に終わらずですね、一瞬間でもね、トップ争いでも入ってこようもんならもう、そら、大騒ぎでしょ。何かと暗い、ね、ニュースしかない割にはですね、こういうのはええやんと思いますね。別に私、新庄さんが好きでも嫌いでもない、嫌いじゃないと、ね、で、まあ、好感は持ってますよ。でも、まあ、ファンというわけでも全然ないんですけど、こういう人がおらなあかんやんというふうには思いますね。だからええやん別に3連敗でもそんな、うん、
なんていうかこう勝つことよりもですね、そのこうなんていうんですかね、話題を作ることの方に重点を置いてても、重点を置いた見方を僕らはね、本人はね、それは一応監督ですから勝たなあかんでしょうけどね、まあ我々はそういうふうに見ててもええんちゃうかというふうに思いました。こんなん貼りませんのでね、まあ皆さんそれぞれのニュースを見てください。はい、皆さんどうもありがとうございました。